थोड़ी स्टडी भी की है तो इन्होंने फैसला किया कि इस्लाम में दाखिल होना। ちょっと勉強もします。イスラムの勉強します。今からそれもちょっと入れる方あるから、後で渡します。إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله私はアッラーの他には何の神もいないことを証言します。そして私はムハンマドサッラッラーワサッラムがアッラーのしもべであり有言者であることを証言します。おめでとうございます。あとムスリムの前もちょっと考えてありますか？ムスリムまだまあ入れるはあるけども、あとまあ